こんにちは。エルココンティエムへようこそ。この動画ではプログラミングの最も重要な基礎の一つであるデータストラクチャー&アルゴリズム、略して DSA について理解していきます。まず DSA が本当に何を意味するのか、そしてなぜ効率的に問題を解くために重要なのかを見ていきましょう。その後 DSA に関連するとても興味深い例を一緒に探っていきます。DSA とは何ですか？ A data structure is a way to organize and store data efficiently. Examples include arrays, linked lists, stacks, queues, and trees. An algorithm is a step-by-step method to solve a problem, like sorting numbers or finding the shortest path. 簡単に言うと、データストラクチャーはデータを保持し、アルゴリズムはそのデータを処理します。アルゴリズムがどのように動くのかを本当に理解するために、実際の世界の問題スタイルの例を見てみましょう。Rabbit Problem です。この問題はアルゴリズムの大切な概念であるリカーションが実際にどのように働くのかを美しく説明しています。これからコンピューターサイエンスで最もクラシックな問題の一つ、Rabbit Problem について話していきます。このRabbit Problem、13世紀にリエナード・フィボナッチによって初めて紹介されました。質問は次のように言われています。もし生まれたばかりのウサギの巣飼い、オスとメスが一つ飼いを野原に置いたとき、2ヶ月目から毎月新しい巣飼いを産むとしたら、N ヶ月後には何巣飼いのウサギがいるでしょうか？つまり歩き回ったヶ月の後にウサギの巣飼いの巣を求める必要があります。次にリカーションがどのように解決策をモデル化するかを見ていきましょう。この問題を解決するためにパターンにひっつきます。N ヶ月目のウサギの巣飼いの数は前の2つのヶ月に依存しています。N-1 ヶ月目にはすでにすべての現在の巣飼いがいます。N-2 ヶ月目にはより前に生まれたウサギが成熟し、新しい巣飼いを生み始めます。これによりリカーシブ関係が導かれます。Fn はFn-1 と Fn-2 足し算によって決まります。ここで F1 は1、F2 は1です。したがってリカーションはウサギの自然な成長を完璧にモデル化します。なぜなら毎月の数は前のヶ月の結果に依存しているからです。どのように動くのかを理解するために小さな例を見てみましょう。はじめにウサギの1ペアだけいます。毎月成熟したペアは新しいペアを1組産みます。赤ちゃんのウサギは1ヶ月で大人になります。1ヶ月目、ペアの数1、最初のペアだけ。2ヶ月目、また子を産まないので、ペアの数は1のまま。3ヶ月目、最初のペアが大人になって新しいペアを産みます。だからペアの数、前の月の数、1プラスその前の数。4ヶ月目、成熟したペアがまた子を産みます。ペアの数、前の月2プラスその前1。5ヶ月目、ペアの数、前の月3プラスその前2。ルール、月のペアの数は前の
月とその前の月の数を足します。例えば、1、1、2、3、5、8。これはフィボナッチシークエンスと言います。次に、フィボナッチシークエンスとの関係。もし気づいたなら、私たちが今得た数字1、1、2、3、5、8、13はフィボナッチシークエンスを掲載しています。つまり、うさぎの問題は実はフィボナッチの起源なのです。それぞれの項は前の2つの合計であり、まさに私たちの再帰式と同じです。じゃあ次に見てみましょう。再帰的解放と反復的解放の説明。この問題をプログラミングで解く方法は主に2つあります。Recursive solution と Iterative solution。Recursive solution。その関数は自身を n 枚、子と n 枚のために呼び出します。これは数学的な関係式 fn は fn 枚子たつ fn 枚を直接表しています。理解するのは簡単ですが、呼び出しが繰り返されるため大きな n に対しては確率です。Iterative solution。再帰の代わりに簡単なループを使用します。繰り返し計算を避けるはるかに早く実行されます。月の値を計算するために最後に2つの値 A と B だけを保持します。まとめると、うさぎの問題は再帰が多くの現実の要求を自然にモデル化する方法を教えてくれます。そして数学やコンピューターサイエンスで最も有名なパターンの一つであるフィボナッチシークエンスも紹介してくれます。今ではデータストラクチャー&アルゴリズムの観点からうさぎの問題をはっきり理解できると思います。それではこのような別の動画でまたお会いしましょう。皆さんさようなら。